あなたの体は今信じられないことを。人体は約37兆個の細胞で構成。驚異的ですね。赤血球は毎秒に100万個死んで同じだけ生まれる。胃の粘液は1から3比で入れ替わり胃酸から守る。くしゃみで目が開かないのは眼球を守る反射。1日に約1.5リットルの唾液分泌。バスタブに配分骨は鋼鉄の約5倍の引っ張り強度。頑丈だ。体の神秘まだまだあります。チャンネル登録へ。